くれて絡ましてたもんです。まあぐるっとたくさん出てます。格好は非常に不細工です。格好は非常に不細工ですけど、でも結構まあ見ることができます。まあどんな形にしろ、釣り忍ぶいいものです。私は大好きです、釣り忍ぶ。忍ぶを楽しむのと、これを日陰に、した椎茸で、椎茸の原木を置いております。中に入ってみます。よいしょ。椎茸を栽培するのに日陰を作らないといけないということで、ネットを張り巡らしておりました。趣味で椎茸、原木を置き出してから今で2回ほど家で食べる分だけの収穫がありました。すごく美味しいんで、ちょっと欲が出てきております。次の原木寝かしております。菌を打ち込んだ原木寝かしております。また秋口に、立てかけます。多分これの、1.5 倍ほどの量になると思うので、もう十分するぐらい取れるんじゃないかなと楽しみにしております。で、その忍ぶを日陰にということで、茂ったら結構こう、光と熱を遮って、日陰を作ってくれるんじゃないかなと思って、でその上にぶら下げております。今青々としてきました。結構これで下側の乾燥防げてると思います。いろんな形の忍ぶです。いろんな形の釣り忍ぶです。この中ですごく元気です。すごく元気です。丸いのネットで見て真似ました。真似事です。真似事です。プロのようにはいきません。とてもいきませんけど、まあ楽しみです。釣り忍ぶと椎茸栽培です。趣味の世界です。二つ葉花の口の有効利用です。椎茸は椎茸の原木を置いております。寒冷さ日を遮るのに、ネットを張っております。でも日差しが強い時には結構中の方日が差します。嬉しいな。石門を持ってぶら下げております。ちょうどこれで日陰になります。これで原木5本から始めて、今真ん中
新しく増やしました。寝かしてた虫の数とか寝かしてたのができると思います。秋涼しくなり始めれば多分たくさん出てくると思います。8月末現在の状態です。十分お光になって乾燥を防いでおります。2メートルかける3メートル場所です。約2つもほどです。釣り師団の光です。もう食べきれないほど椎茸が取れると思います。